の桜帰りの色神田の桜帰りの色花は吉野に嵐吹く花は吉野に嵐吹く大和の子と生まれては大和の子と生まれては三平線の花と地で三平線の花と地で借用の筒は武器ならず水用の剣になりません知らずやごとに二千年鍛え鍛えし山とだが軍旗を守る者の不安すべてその数二十枚八十四箇所にたむろして武装は国家人夢になも敵地に一歩我踏めば軍の主兵はここにあり最後の決は我が任務奇兵砲兵力せよアルプス山を突破せし歴史は古く行くしよし当天線の働きは日本ホヘイの水都市で親族戦術我れ知らずビアやホヘイの争点を全身全身また全身肉弾孤独心まで可愛さましき我が兵か精神の褒めよ聞かれるぞ共に語らん百日祭主会に蛇の木を映し